はい、それでは続きのお話に入っていきます。具体的なテクニックについてですね、ヤフーオークションで、販売していくものをですね、eBay で、リサーチして仕入れて、で、売っていくんですけど、例えば、その手数料とか送料とかそういうのを含めて、eBay で例えば3万円で仕入れられたものを5万円とか6万円とか、そういうふうに、利益が出るような価格で売るっていうことですね。で、そういうふうにすることによって、儲かるんですけど、例えばその1万円儲かる商品を、1ヶ月に30個売れば30万ですね。2万円儲かるものを15個でも30万円。で、実際ですね、1万円とか2万円ぐらいが1個ですね、儲かる商品っていうのは、結構たくさんあるんですね。それを探すっていうことです。で、それをやっていくんですけど、私が、そうですね、数年間やってきた中で、思ったことをですね、つまずいたところで、その同じように物販を転売をやってる仲間なんかがですね、よく悩んでいるポイントなんかをここで紹介していきたいと思います。で、いくつかその、ポイントをいくつか話していきます。で、まず一つ目なんですけど、稼げるアイテム、儲かるアイテムですね、は必ず山のようにあります。で、よくあるパターンなんですけど、まずその、この商品、儲かるんじゃないかなっていう商品を探すときに、そのヤフーオークションで売られてる実績をですね、オークファンっていうサイトなんかを使って見つけると思うんですけど、この自分が知ってる商品アイテム でこれ儲かるんじゃないかなって言って、それでその商品を、eBay に探しに行きますよね。ヤフーオークションで5万円で売れてるな、これ3万円ぐらいでないかなって、eBay に探しに行くんですね。そう、ないんですよ最初。ないじゃん、5万円とか6万円とかで売られてるわけですね。儲からないじゃんっていうふうに思って、で別の探して、でまたやっぱりあったとしても、ヤフーオークションと同じぐらいの金額で売られてるっていうパターンが多いですね。で、ないなって、もうそういう儲かる商品はもう上手な人が全部取っちゃったんじゃないかなっていうふうに思う。それがよくあるパターンなんですね。ただ、それは必ずみんなが通る道で、これ一つの、罠というか、よく引っかかるポイントなわけですね。で、必ずこれは、転売とかやってる人だったら、最初はそう思うよねって分かってることなんですね。実はそれでも、本当は言いたくないんですけど、あります。で、どういうことかっていうとですね、例えば、私たちがその利益を出すための考え方としては、安く買って高く売るっていうことなんですけど、例えばある商品がヤフーオークションで5万円から8万円ぐらいの間で、落札されてるなっていう、そういう商品があったとします。5万円から8万円ぐらいの価格帯で売られてると。売られてるというか、その落札されているということですね。で、eBay で探してですね、それが2万円から6万円ぐらいで売られてるっていう商品がある。そういうことなんですね。だから、同じような商品でも eBay で2万円で売られてたり6万円で売られてたりするわけです。
同じようにヤフーオークションでもほとんど同じ商品なのに3万円だったり6万円だったり5万円だったりするわけですね。そういうふうにかぶってるわけですね。で、それを高く買って安く売っちゃったらもあのマイナスになってしまうんで、安くお買い得で買えるものを狙うんですね。で、なるべく高く売るっていうことですね。じゃあどうやったら安く買えるかっていうことなんですけど、これは、eBay でですね、このオークションと、定価で買うっていう、定価というかその固定の金額ですね、定額の金額で買うっていう、まあそういう2つの買い方があってですね、その商品ごとに出品されてるわけなんですけど、その出品者が決めてるんですけど、必ずこれはですね、オークションで買うってことですね。そうすればなるべく安く買えます。ですから、eBay で3万円から6万円でぐらいでこうこの商品は落札されてるなっていうものの3万円で買うってことですね。で、その3万円の安く落札できた商品が、もちろん取れない時もあります。他の人にもっと高く、金額で4万円とか5万円で取られちゃう時ありますけど、それは買わないんですね。で、3万円で買えた時に買って、で、それが届きます。それを、ヤフーオークションで、安売りしないんですね。1円出品とかじゃなくて、5万円から出品すればいいわけですね。そういうふうに出してれば、そのうち売れます。で、まあ、売れない場合っていうのは、まあ、他の理由が考えられますけども、まず基本的な考え方としては、最初リサーチの時に、ないって思います。ただ、あるんですね。今言ったように、価格帯のその上下っていうのが、その eBay の中でも、ヤフオクの中でもあるんで、安く仕入れて高く売るってことですね。ですから、eBay の中で安く仕入れる、ヤフオクの中で高く売るっていうことで、利益を出していくっていう考え方がいいと思います。で、そうですね、じゃあ次の、ポイントなんですけど、まあ、行動していく中で私もですね、副業から始めたんですけど、実はその会社を辞めちゃってからいきなりあの利益を出すようになったんですね。会社員で副業でやってる時っていうのは最高の利益で、10万円ぐらいだったんですね。それが、突然ですね、40万ぐらいかな、あ、そう、2ヶ月目ぐらいで40万か50万ぐらいいったんですけど、で、4ヶ月目ぐらいで100万円とか200万とかいったんですけどね。それっていうのは、とにかく時間かければ大丈夫なんですね。時間かければいろんなことがこう見つかってくるし、必死でやれば、もう本当行動量を増やせば、それだけ、例えば、効率が悪くても別にいいんですね。で、だんだん効率っていうのは良くなってくるんで、とにかく大量行動にしていくことによって、失敗をしたとしても、トータル的にはプラスになります。だから、なんか悩んでる方がもしいてね、わかんないとか、うまくいかないっていう場合は、行動量を増やすということによって、どんどんその効率が良くなっていきます。だから、まあ、マイナスになるっていうことも、単品で言えばあるんですけど、それは、勉強なんですね。その一つ知恵がつくわけです。経験ができて、知恵がつくわけですね。ですから、その知恵っていうのは何かっていうと、あなたがこれからですね、
お金を稼ぐための、力になるわけで、まあ、極端なりその知恵経験をつけるっていう、あなたが身につけるっていうことは、うん、そうですね、まあ転売で話で言えば、まあ一文なしに仮になったとしても、クレジットカードとパソコンインターネットがあれば、1ヶ月後には数十万って稼げるんですね。そういうスキルなんで、仮に単品でマイナスになったとしても、あ、力がついたんだっていうふうに思えれば決してマイナスじゃないので、でまあそのためには何が必要かっていうと、時間をかけるっていうことですね。それを意識してやっていただくといいと思います。まあ、才能は関係ないですね。東大を出てるとかそういう人は別ですけど、基本的にやってる人はほとんど凡人、普通の人なんで、その IQ200 とかじゃないんで、普通に、時間をかけてやるとということで OK です。はい、で、そうですね、でこういう時間をかけてやって夢中でやってるとですね、疲れます。で、私がすごく大事にしているのは、休憩ですね。疲れたら休むっていうことをやってます。休みたいっていうよりも、いい稼ぎたいとかそういう意識で、休んだ方が集中力が高まるんで、1時間ぐらい、1時間でタイマーかけるんですね。まあ、50分とか60分とかでタイマーをかけて、でそのタイマーが鳴ったら、必ず休憩をすると。パソコンの前を離れて歩いたりトイレに行ったり水を飲んだり、寝たり。私は多い時は1日に2回ぐらい昼寝をします。でもう習慣になってるんで、10分ぐらいで勝手に目が覚めるんですけど、もうそうですね、ドラクエで宿に泊まったみたいな、そういう感じでこう復活するんですね。ヒットポイント、マジックポイントが復活するんで、休憩入れるっていうことが、大事です。でぶっ通しでやると首とか肩とか肩こりとか目とかが疲れますんで、それもあまり良くないんでね、長続きできなくなっちゃうと、意味ないんで、疲れたら休む、まあ疲れる前に休むでもいいと思いますね。とにかく仕事はたくさん長い時間やってほしいんですけど、休憩は入れながらやる、まあ、あとは水を飲むとかですかね。水飲むと本当頭の回転が良くなるんで、1日にそうです、ね、2リットルとか3リットルとか、まあ、おしっこする回数が増えるんですけど、頭ぼーっとしてるときを水飲むと、それがこう復活したりするんで、まあ、睡眠をとる、水を飲む、そういうことをやりながら、リサーチだったりそういう、仕事を取り組むと、効率がどんどん良くなります。で、まあそんな感じでですね、リサーチをしていくんですけど、まあそのお宝探しですね、稼げる儲かる商品を探すっていうことをしていく中で、まあ私も未だにですね、これわかんないなって、いくらで売れるだろう、儲かるかな、マイナスになるかなって分かんない時あるんですね。で、ある程度の時間、まあそうですね、まあ、10分とか15分とか考えてリサーチして eBay 見たり、オークファンを見たり、今の販売されてる Yahoo! オークションを見たり、あとは、Google とかで専門店のを調べてその価格を見たりとかでしても、どうだろうって分かんない時あるんですね。そういう時は、興味があるんだったら仕入れちゃうっていうことですね。で、いくらこの考えたりネットで情報を集めたりするよりも、一度それを、自分のでそうですね、お金を払って仕入れて、でドンってきますよね、荷物が。
それを検品して、で写真撮って出品して、で、そうするとアクセス数とかウォッチリストとか分かりますよね。でいくらで落札されたかっていう、それを一回経験するっていうことの方が何十倍もインパクトがあって、経験値として残るんですね。もう刻まれる、ような感じになるんで、思い切って仕入れちゃうっていうことですね。それがすごい大事です。で、その仕入れ方としては、先ほども言ったんですけど、えいって仕入れるときは必ずオークションでやりましょう。オークションで、落札するってことは、まあそのよっぽどのことがない限り、だいたい相場からそんなずれない金額で、買うっていうことになります。ですから、まあ損はしにくいっていうことですね。で、これ即決価格で買っちゃうと、結構かなり高い金額で売ってるっていうパターンもあるんで、その辺はですね、気をつけて、まあオークションで落札すれば、まあ、危険は少ないということですね。そうですね。まあ、あんまりこうな、いろいろ言いすぎても混乱しちゃうと思うんですけど、そうですね。あとは、これちょっとね、分かりにくいと思うんですけど、私としてすっごい大事にしてて、どうやったら稼げるんですかって一言で言ってくださいって言われたら、これを言うっていうのが一つあります。で、まあ、紹介します。まあそれ何かというと、自己利益を捨てれば儲かるっていうことですね。自己利益、誰でも自分の損得の損は取りたくなくて、得したいっていうのがもうあります。それはもう本能的に刻まれているものなんで、簡単にはそれは逆らえないんですね。得したいんですね。で、それはですね、お客さんもそうだし、私たちが仕入れる取引先もそうです。取引先だって損したくてくれてるわけじゃなくて、その人の利益があるから、提供してくれてるわけで、私たちが、それを仕入れるのも得したいから仕入れるわけで、でお客さんも、得したいから買うわけですね。損するためにお金払ってるわけじゃないんです。お客さんが払うお金以上に、嬉しい気持ちになったり、なんか得をした気持ちに、感情になりたいんですね。そのためにみんなが、取引先、自分、お客さんっていうのは良くなってるわけですね。なので、ここでですね、自分の、あなたの損をあえてすると。で、得を捨てるっていうことをするとですね、まあ、そのお客さんとか、取引先が、得をすることが多いわけですね。まあそれが、まあ、得をさせてあげるような配慮をするってことですね、お客さんに対して。だから本当にその赤字になれっていう意味ではなくて、ちょっとしたサービスをつけてあげるとか、100円ぐらいのプレゼントを入れてあげるとか、まあ損ですよね。でも例えば5000円とか1万円儲かってて100円のものを入れるっていうことは、まあ、まあ、プラスですよね、それでも。でも、やっぱりお金をその手放すっていうのは痛みを感じるんで、損しちゃうって思っちゃうんですよね。でも、トータル的にはプラスなんですよね。利益があるわけなんで。でもお客さんっていうのは、そういう100円ぐらいのものでも、これプレゼントですって、れれば嬉しいわけで、例えば仕入れ先であれば、例えば送料であったり、そういうものを
なんか考慮してあげるとか、なるべくかからないようにしてあげるとか、うん、あの取引先に対しても、うん、そうですね、配慮してあげるってことですね。何かやり取りの時、そういう時に、役に立つと思います。